生活が作れるんじゃないかなと思います。エビさんたちにいろんなことを学んでとても大好きです。ありがとうございます。
なってるので大丈夫かな、来週の卒業式と思っております。ちょっとふわふわしてるというか、なんか最後出てきた時はあ、私卒業するんだなっていう感じが来たんですけど、あのなんかライブするうちにあれ本当に卒業するのかなって思ってきて、もう途中からはもうただひたすら楽しんじゃって、あの卒業というよりはもうただただ楽しいライブでした。これからもしかしたら今よりね、クレイティミルクのメンバーがね、新しい曲とかどんどん新しい歴史を作っていくのかなって思うとすごい楽しみです。頑張ってほしいなって思います。今まで